どうもこんにちは、おっくんです。今、正月に使う臼と杵をメンテしています。もうこれは食べる用の餅をつくためには使わないので、子供たちが餅をついているような形で写真が撮れるようなものを作成しております。うまいことできるのでしょうか。綺麗に削り直した臼にニスを塗っていきたいと思います。1度目が塗り終わりました。これで乾かしてまた後日2度塗りしてみたいと思います。はい、ニスの方を2度塗りして綺麗な臼と杵になりました。ここからこの辺で固定できるように内側に木をつけて取り外しができる杵を設置していきたいと思います。